ツイニーズの筐体で試飲させていただけることになりました。そうですね。テンションやばい。危なっ。あ、しちゃった。両面とか？両面ですね、これ。練習の色とか？はい、どうぞ。やりましょうか。プロテカーバーとちょっと切り方が違って、うおってなるんですよ。あ、切り方違うんですね。服の切り方が違います。楽しみです。いやー、難しい。難しかったっす。上げるの難しいです。難しいですね。上げ先が交互に来るだけで、トップレベルのプレイヤーは。めちゃくちゃうまい。細かいノートが多いんでね、結構大変そう。うわ、あ、これも押しながらスライドの中にあるんですね。そうだった。うわ、なんだよ、難しいですよ。
でもスライドが対応できないですもんね。あのスライド細かい階段性のあれあれ。めちゃくちゃ気持ちいいな。早っ。対応するし。何これ。いやでも楽しそう。叩けたら楽しい系だこれ。うおー、今の細かい階段も怖いって、今もなんだ、うますぎ、え、人数引っ掛けた、やばっ、あー、細かい階段ランダムとか、ランダムめっちゃあるえー、すごい、ミス8、マジでうまい、はい、うわ、夏どっちでも、はい、はい、あ、カウルに、あ、カウルじゃない、カウルそうです、実はこの曲の、はい、前に出した歌をフリーに出してるとかっていうのも、はい、音を変えてるんですか、そうですね、音変わってますけどね、決まったって音になるんで、次はコウルとしてる人がまたフリーになってこの辺で、ててててててみたいな音がすごい、はい、そうです、結構なんか音が、そうですね、なんか弦楽器の音が綺麗になったというか、そうですね、うん、そんな感じのイメージか、生で弾いてもらって、うん、でそれを収録したもの、なるほど、あ、そういうことなんですね、そうなんです、なるほど、レコーディングを、すげえ、すげえ貴重な話したさ、この話したの初めてかもしれない、そうですね、だからこの前聞いた曲だったらこれポンポンみたいな音が入ってて、生演奏してもらってるのか、ここは全体的に確かめっちゃいい話だ。じゃあ、はい。BPM110 ちょいだから結構ゆったりしてる、そうですね、え、下にあるのかこれ、下と上ボール、なに、下上の音ちょっと難しいですよね、下上の音ちょっと見えなかった、これうまいっすね、あ、うまい、何なんだか、全然違うか、なんかこれ本当にちょっと難しいですよ、そうですね、全然がね、ほぼか、うI'm gonna go to the next one.
ポンポン。ゲームセンスがここから良い。この辺もズレフネームじゃない。ズレフネームが楽しいんですよ。楽しいフネームだったですね。いやうまい。ありがとうございます。なんとか楽しいですね。このいいっすね。この頃の楽曲の話をする、なんかこう、懐かしい気持ちがあって、なんか、あんまり話する機会、最近ないから、そうですね。プロペカの話とかいっぱいする。ああ、そうか、インタビューとかも大体、プロペカの、あ、そうですね、曲とか。本当、そう、僕も、僕は、インストを作ってた、はい、うん、インストから歌物で、ボカロに入って、うん、流れだった。なんか、こういう話できる、ちょっと考えてほしい。確かに、そうですね。このところって2008年とか、2003年ってこのぐらいだったよ。2006年、2007年か。この読み方はなんか諸説あるみたいな。あ、諸説ある。作曲者。モルモルかモルモル。え、どっちなんですか。これはもう。あのこれは解釈に持ってる。天の目で。うまい。まだ不思議な音ですね。なるほど。叩いてから左右にスライドさせるような配置が多いですね。そうですね、うん、うまっ。いや、この辺のリズムが気持ちよすぎですね。これ12分ですかね。このリズムがとても気持ちいいですね。あとこの青が何か10は何だこれ。14かこれが。これだってなのかこれ。認識がそうそう難しいですよね。本当ですね。いやー、またマサフェレさんっぽい音がすごい聞こえてまいりました。うまい。なんで繋がってるんだ。必死です。必死ですね。いや、こう必死にもなりますよ。疲れた。もう疲れちゃった。お部屋げって感じで。この辺りも、どうなってんのこれ。上なのか下なのか、わけがわからないことになっている。なのにクリアしてしまう。え、しかも一桁っすか、また。あ、いい感じです。やばい。いや、うますぎ。うますぎでしょ。最後の方、何をしてたの。わかんないですよね、あれ。何なんですか。自分でもよくわかんない。作曲者がこんな上手いの、やばすぎるでしょ。